おはようございます。ただいまから記者会見を行います。はじめに知事から発表がございます。それでは知事お願いします。はい。今日の発表事項は、岩手三陸海洋産業振興指針の策定についてです。私が知事に就任して以来、県北沿岸県域における地域振興の方向性を地域の方々と共有するために、移動県庁を実施してきております。今回の指針の策定は、去年の沿岸における海洋関連の大学研究機関の皆さんとの意見交換が契機になりまして、三陸沿岸の海の資源を生かした産業振興に重点的に取り組むとしたところであります。ちなみに国の方では平成19年7月、海洋基本法というのができておりまして、海洋に関する施策の策定を地方公共団体の責務としているんですけれども、この指針はこの法律を受け、全国に先駆けて策定したというものでもあります。この指針の策定にあたりましては、今年6月、指針策定委員会を設置しまして、そこからご提言をいただき、また、有識者の方々へのインタビュー、パブリックコメント、地域説明会などで原案を練り、随時修正を重ね、取りまとめたものであります。三陸の海の多様な資源を活用した海洋産業の振興というものは、岩手県政の最重要課題である県北沿岸振興の県北沿岸振興に資するのみならず、岩手全体の産業の発展を期す上でも大きな可能性を秘めていると考えております。この指針では三陸の潜在可能性を生かす内発性を重視しながら、沿岸地域に集積している海洋関連の大学研究機関、企業、関係団体などのネットワークを構築して、海の資源を活用した新たな産業の創造や海洋研究の国際的拠点の形成などを目指して取り組むとしています。今後、この指針に掲げるビジョンの実現に向け、海洋産業に携わる方々はもちろん、関係団体や広く県民の皆さんと一緒になって推進してまいりたいと考えております。以上です。以上で1時間の発表を終わります。それでは、岩手日日新聞社の小岩記者、進行をお願いします。岩手日日の小岩です。よろしくお願いしはまい、よろす。しくお願いします。ただいまの、知事の発表事項について、各社から質問があれば、社名を名乗ってからよろしくお願いします。岩手日報の神田です。おはようごおざいはようまございす。ます。三陸の指針に少しちょっと関連してなんですけれども、その中で地質遺産、ジオパークの取り組みも新たに検討されていくようなんですが、これについてはどういったあたりから始めたいと考えていらっしゃるかと、どこら辺狙いについて教えてください。岩手、三陸海岸、その海岸、国立公園にもなっている海岸線はもちろんですけれども、この北上高地全体が大変古い地層も持っていて、また鍾乳洞などいろんな変化に富んだ地質構造でもあり、このジオパークっていうものが主旨としている方向性には、大変いい条件を備えていると思います。一方、ジオパークというものは、この地学というか地質学というか、そういう研究的価値を生かしながら、その地域において生活とか経済とか、そういう活用を地域主導でやっていく、そういう運動のこのネットワークでありますので、そこにどう岩手三陸が関与していくかということについては、やはり地元の皆さんの議論を
待たなきゃならないと思っております。一方で県としては世界的な動向、全国的な動向、そういったものについて調べながら、地元の皆さん方と随時情報交換や意見交換を行っていけばいいなというふうに思っています。それでは質問がないようですので、引き続き、幹事社から市に一つ質問させていただきます。今年1年を振り返って、父の印象に残る出来事3つと、その理由とともに、お聞かせ願えればよろしくお願いします。はい。まず、花巻東高校野球部の活躍 であります。これは岩手のこの野球の歴史のみならず岩手の歴史において今までなかったような大活躍でありますし、またこれが県民の応援、そしてその県民のためにも頑張るという選手の活躍、これがどんどん相乗効果で岩手全体として盛り上がり、経済雇用の危機に直面する岩手のそのムードをですね、全体として非常に前向きなものにしてくれたということで、非常に強く印象に残っています。そして、2番目は日本のこの政権交代ですね。これはやはり印象に残っております。日本国民がついに自分たちの手で新しい政権を作った、そういう選択をしたということで、日本の政治史上非常に大きなステップ、大きな一歩だったと思いますし、また岩手にとっても政権交代によっていろいろ岩手が自由にできることが増え、また国に対してここをこう変えなければならないというようなことがどんどんさらに動いていくことが、動かしていくことができる、そういうことで印象に残っております。3つ目は、ここでまあ他にもいろいろあってどれにしようかなという感じになったんですけれども、3つ目を1つ選べば、早知根神楽のユネスコ世界遺産、世界無形遺産ですね、の登録であります。岩手の郷土芸能、民族芸能を代表するような早知根神楽が国際的に認められた、これは岩手の自然、風土、歴史、そういうものが国際的に認められたということで、岩手のあらゆる地域、あらゆる分野に励みになることだと思っております。あと、そうですね、特別番外編的に一つ、昨日、今年1年振り返って、県のホームページの知事室の中にある知事の動きという、今年1年やったこと、写真も合わせて掲載されているんですけれども、金田一温泉のあるその金田一の公民館で地元の皆さんと交流したとき、これは5月20日なんですけれども、その写真によく見たら、光の玉のようなものがいくつか写ってましてですね、あ、これホームページにもこの写真載ってたんだと思ったんですけれども、そういう神秘的というか霊的というか、そういう写真が写ったっていう、そういう経験をしたのは生まれてからなかったもんですから、これも印象に残っております。その後金田一温泉の緑風荘さんは大変気の毒で残念な火事になったわけでありますけれども、ただその火事のことは本当全国津々浦々知らない人はいないんじゃないかっていうくらい広く知られてますね。出張で日本のあちこちに行った時その話が出ます。全国的に岩手のそういうスピリチュアルな部分が注目されたなと思ってまして、また火事のこともこれは
何かの終わりということではなく、むしろ何か新しいことが始まる、そのきっかけなのではないかなというような感じがしております。以上です。ありがとうございました。これに関する質問をよろしくお願いします。それでは質問がないようですので、他に他者から質問があれば質問をよろしくお願いします。花朝日新聞の引田と申します。おはようございます。おはようございます。来年度の政府予算案ですね、補助ダムの件でお伺いします。岩手 の柳川ダムと続きダムに関連してですね、国交省の会見の中で新たに検証を要請する対象となったというふうに決まったわけですけれども、知事の方で新たに検証をする予定、もしくはあるいは見直しをする予定というのは今のところございますでしょうか。岩手の方ではやるべきことはやっていると思うんですけれども、ただ国の趣旨としては、国として新しい何か基準を来年夏までに作りたいということで、その新しい基準に基づいて、検証というか何かしてほしいということのようですので、まずはその新基準になるものができないと動かない話なんですけれども、全国知事会の社会資本プロジェクトチームの方からは、補助ダムというのは国の補助を受けてはいるけれども、各都道府県で主体的にやっていることなので、都道府県それぞれのやり方があるであろうと。で、そこに何か統一の見直し基準ということが、その地方の声を踏まえずに国だけで一方的に決まってしまうというのはおかしいのだから、地方とちゃんと意見交換をしながら進めるようにというアピールを出しているんですけれども、その通りだと思っております。今のところすぐに検証、再検証するという手はないということでですね。来年夏頃に決まる新基準でやってくれという話なので、あとそれと来年度県のですね、来年度予算案にどう響くかということなんですけれども、国交省が作る実施計画後に予算を公表するということになったわけですが、県予算はどのように、来年度予算を組んでいくことになるんでしょうか。その数字的なことは担当の方に聞いてほしいと思いますけれども、それぞれ住民の要望もあり、専門家の意見も聞きながら進めていることでありますので、その国との関係で進めて構わない部分については進めていくのが筋かなと思っております。例年通り国からの補助があるという前提で予算を組んでいくという考え方でよろしいでしょうか。その辺のこの数字的なことについては担当の方に確認してほしいんですけれども、基本的な考え方としてはその県民の民意を踏まえて対応するということだと思っております。あとだいぶ先の話をして恐縮なんですが、仮にその夏の有識者会議ですね、否定的な見解といいますか、万が一その国からの補助がなくなる方向だというふうになったときにですね、県単独ででも完成させるという考えは終わりでしょうか。予想が今全然つきませんのでですね、何とも言えません。ありがとうございました。盛岡タイムズの井上です。今のダムの関係でですね、柳川ダムの方はですね、本体着工してないんですけども、付け替え道路の方の工事などはですね、かなり進んでいます。そういう意味でですね、先ほどの質問とダブるかもしれないんですが、その道路事業の関係の方の予算については新年度の方に、計画通り計上するのか、あるいはその凍結するのか、その辺のところをちょっと端的にお願いします。いろいろ補助金をめぐる法律とかルールがあり、それに沿って進めていくんだと思います。で、詳しいことはその
国の方の意図のこう内容が確定しないと、そのルールの解釈も難しいんじゃないかと思いますけれども、いずれその法律に従わなきゃならないという条件の下で、県としての予算はこう民意を踏まえて、主体的に決めていくということだと思っております。民意というのはですね、いわゆるこれまでの知事の発言ではですね、岩手県の県民が、必要だというところで有識者も含めてですね、事業継続で来たわけですけども、そういうのが民意だというふうな解釈でよろしいでしょうか。最終的には県の予算議会で確定された時点でこう民意として確定するわけでありますけれども、他にもこう地元の要望でありますとか専門家の意見でありますとか、そういったことを総合して、民意というふうにこう判断しているところであります。あと最後にですね、再検討されてもですね、この経営の補助、国補助を受けての県営ダムの事業は、これまで通り必要と認められてですね、継続していけるというふうな確信はありますか。その来年の夏までに新たな基準を設けるっていう中で、本当にこう予想がつかないんでですね、この何かその洪水の時に住民の安全やその財産の保全を確保する何かこう私が知らないようなミラクルがあるのかもしれません。ですからその中身によってですね、いや本当に10年に一度ぐらいの洪水でも数億数十億の被害が出るし、ましてこう何十年に一度の洪水が起きれば100億単位の被害があっという間に出るのがその災害の世界であり、かつそうなってくるとまた人的被害っていうことも大いにあり得るわけで、それをいかになくしていくかっていうことがこの治水ダムっていうことの本質だと思っていますので、それに関して何か国の方からこう抜本的なこうあるいはこう未来的なものすごいこう私の知らないようなことがこう出てくるんであればですね、それは大変結構なことなんじゃないでしょうか。ありがとうございました。重ねてで恐縮です、はい、子ども手当の件なんですけれども、はい、来年度の政府予算案で地方自治体と企業の負担を残すというふうなことになりましたけれども、地方負担がある現行の制度を併存させた形になりましたが、この点について改めてご見解をお伺いできればと思います。子ども手当部分については国単独の財源措置ということで、ただそれが新年度はまだ小規模にとどまるといいますか、それ以外で既存のスキームで手当てしなきゃならないところが残るということで、財源の問題など総合的な判断の中でそういうふうになったんだと思いますけれども、一方で、将来に向かっては現行スキームを廃止して、国だけが財源手当する子ども手当としてこう全面的にやっていくという方向性も示されて、いると思うので、早くそういうふうにしてほしいというところであります。現時点で他県の知事みたいにですね、地方負担はしないとかそういうふうなことは今のところないと考えているでしょうか。その現行スキームの維持ということについては、これは総合的な国の判断として、何か物理的な抵抗でそれを止めるということはないのかなと思っています。
家屋新報の岩崎と言います。おはようございます。はい、おはようございます。岩手 NPO センター、まあ、県と関係の深い NPO ではあったんですけども、まあ、そちらで不祥事相次いで、また先日その県からの委託料をめぐってですね、そのお金の管理が不適切だったという事案が明らかになりましたけども、この件について知事はどのように受け止めになられましたでしょうか。大変残念なことだと思っています。 NPO っていうのは成熟してきた経済社会にとって非常に重要なもので、そこに住んでいる住民あるいはこういろんな得意分野を持っている普通の人たちが公のために生きがいを持ってこう働いて、そしてそれがまた、世のため人のためになるという非常にいい仕組みでありますので、まあ、そこでこう不適切な経理やまたこう法令違反ということが起こるのは本当に残念なことだと思っています。理事長、まあ、自らその辞任する意向を示してますけども、うんうん、今回の問題っていうのは何でしょう、その NPO がですね、まあ、大きくなって、まあ、その理事長の権限がだいぶこう増してしまった、そういった構造的な問題もあると受け止めていますでしょうか。まあ、今それぞれの担当の方から経緯の説明を NPO 側に求めているところでありますけれども、基本的には当該 NPO その個別具体的な内部的な問題があったということだと思います。今後県として改めてその、まあ、NPO とのですね関わり、まあ、どのようにしていきたいか、そういった意向があればお聞かせください。基本はどんどん増えていってほしいですし、またそれぞれの NPO の活動が充実発展していくことを希望していまして、そういう方向で県としても応援支援していきたいと思います。すみません、あと1点、ちょっと話題変わってしまうんですけども、父としてまあ、今年1年振り返って、来年どういう年であってほしいと思いか、そのことについてもお聞かせください。今年は大きな自然災害がなかったっていうのは非常に良かったことですので、来年も引き続き自然災害がない年であってほしいと思っています。そして去年から始まった経済雇用の危機が、まあ、今年も1年ずっと続いたわけでありますけれども、来年はそれが克服されていく、経済雇用がこう回復に向かっていく、そういう年になってほしいと思います。あとは花巻東野球部の活躍と県民のこう頑張ろう岩手的な盛り上がりが岩手全体を非常にこう前向きにしてくれていて、まあそこにいろんな要素、早知根神楽もそうなんですけれども、いろんなこう前向きな要素が岩手をこういい方向に向かっていくような形に今年してくれていると思うので、この勢いに乗って来年岩手がこうどんどん良くなっていくことを希望します。すみません、岩手新地ですけど、岩手競馬のことなんですけども、来年度開催に向けて、まあ、22開催132日間という形で、農水省の方に申請されたみたいですけども、で計画するものはこれからだと思うんですが、来年度に向けてのですね、まあ、意気込みというかその知事の考えをちょっとお聞かせ願えればと思います。はい、基本はこう地に足のついた着実な改革改善を積み重ねていく、それが今年かなり実を結んでいるところもあるので、さらにこれを前進させていきたいと思います。
具体的に何か来年度に向けてですね、まあ、新たな経営策、新策としてこう考えているようなことというのはありませんでしょうか。一つ一つこうレースの組み立てでありますとか、こう1日の中でどういうレースバランスにするかとか、こう重賞をどういうふうに配置するとか、かなりそういう、こう競馬経営のですね、こうノウハウというか能力というか、どんどんこう高まっていると思います。まあ、そうした基礎力というか総合力というか、そうしたところで、まあ、地に足のついたこう県民とこう一体感がこう出てくるような、そういう、 こう、まあ、みんなの岩手競馬っていうスローガンがありますけれども、そういう方向で進んでいければいいと思っています。産経新聞の中川です。よろしくお願いします。はい、おはようございます。どうも。地域医療についてお伺いしたいんですが、4月に無償化をですね、まあ、5つの地域診療センターで踏み切って、で、まあ、これまでの経緯を見ていると、お医者さんの数は全体的にですね、まだ減少傾向にあるっていうふうに聞いています。そのあたりについてですね、この無償化の評価とですね、今後の課題について改めて聞かせてください。3月末時点で入院している皆さんのこの移転についてはスムーズにいったと思っておりますし、また4月以降無償診療所化しての経営については、訪問診療の頻度が増えたり、そういう一時医療の担い手としての機能が高まっているようなところも出てきて、また花泉のようにこの民間との連携の形もできてきて、基本的にはうまくいっていると思っております。まあ、なお医師不足というトレンドは、これは基本的な流れとしてありますけれども、それが岩手の医療全体を崩壊させるっていう、まあ、それを防ぐための体制の立て直しとしての新しい医療計画だったわけでありますけれども、その岩手の地域医療全体を崩壊させないっていう、そういう下支えの効果はきちんとあったし、今もあるというふうに思います。その上でですね、沼区内病院、4月に無償化の予定なんですが、岩手町がですね、民間へのですね、移管をね、するために、1年間その無償化の実施を延期してほしいと、で、町も主体的に取り組むんだっていうようなことをですね、申し入れているんですけれども、この点について知事のご意見を聞かせてください。町の主体的な取り組み、大変いいことだと思っております。で、今どういうところが必要なのか、県の方で応援できるのはどういうところがあるのか、医療局と町の方でいろいろやり取りしているところですので、基本的にそのきちんとしたやり取りの中で調整していってもらえばいいと思っています。その場合ですね、まあ例外的にね、その無償化のですね、実施時期をですね、延長するというようなことも想定しておられますでしょうか。なんかその何々ありきとか、あるいは逆に何々を絶対変えなきゃダメかとかっていう、そういうなんかスローガン的な、政治闘争的な話に持ってってはダメだと思っておりまして、地元が真に欲しているのは何かということと、あとはその医療局としての県全体の医療経営の原則と、そこをきちっとすり合わせていってもらえば、そうそう変なことにはならないと思ってます。岩手日報の熊谷です。おはようございます。おはようございます。鳩山総理の献金問題について先週釈明会見ありましたけれども、そこで総理はその今の職を投げ出すと責任を放棄することになるということで続投することを、表明しました。
で、まあ、各社の世論調査でも政治献金にか、まあ、関連してかなり支持率低下がしてるんですけれども、この総理の今回の対応とその進退の判断についてどう評価されるのかお聞かせください。進退はもう政治家本人の問題だと思いますが、ただこう世論との関係では、いろんな世論調査の結果はこの今回の問題について腑には落ちないけれども、総理を辞めろということではないというような、そういう世論調査の結果が出ていますので、まあ、そういう意味ではこの総理続投ということはそういう流れにもこう沿ったことではないかと思っております。質問の方はよろしいでしょうか。はい、それでは以上をもちまして記者会見を終わります。はい、それでは皆さん良いお年を。はい、じゃあお疲れ様でした。